はい、おはようございます。クラチャンネルです。最近は釣りに行けてないんで、こういうものを買ってみました。ボディフィットです。クリスティーナ・ロナウドが CM してるやつですね。これまあ腕とか、脇腹とか、まあお腹とかいろいろ使えるっていうことで、まあ最近お腹周りとかが、まあ年なんで、ちょっとね、たるんできてるんで、週2回ぐらい運動はしてるんですが、これで引き締めていきたいなと思ってます。まあ、動画撮れば、ね、休まずできるかなと思って、ちょっと動画撮りましたんで、経過を見ながら、1週間を聞いとか、1ヶ月ぐらい、多分スパン的には、3ヶ月ぐらいを目処にやっていこうかなと思ってます。パンツ一丁で 67.3、 体脂肪率が 19.4、 筋肉量が 51.4。 あ、この辺は変わるかもしれないですね。85。装着してみました。もうずっとこうピピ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 ッとこう振動するような感じで、もうちょっときつくもしてもいいのかなと思うんですけど、まあ、初日なんでこれぐらいでやってみようかなと。ちょっときついかなっていうぐらいがいいとは書いてあったんですが、初日なんでこれで1日1回やればいいっていうふうに書いてあって、ご飯を食べる前、食べた後はあまり良くないらしいんで、空腹時になるっていうこと、これを買ったユーザーのホームページを見ると2回やると効果が出る、朝晩とか書いてあったんですが、回数増やす増やさないでやってみたかと思います。とりあえずこれは今日はこれで終わります。